すぐ追いついちゃうな。すごいな。すごいな。すぐ追いついちゃうな。じゃあということで、はい、こちらのダムトさんの86でドライブしたいと思うんですけれども、はい、鈴木エスミさんよろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ちょっとアクセルを見ますね。あ、乾いた音が結構強いですね。うん、ねえ、さあどうだ。ちょっと行ってきます。オートマですよ。オートマ。オートマですよ。300馬力級ですよね。300馬力。いや100馬力。100馬力アップですよ。怒涛ですよ。てかもう違う気がするな。あ、すでに今だってもうなんかもう出てっただけだけど。なんかね、あの NA のその200馬力の86の AT って。このカルブミであんなに加速しなかったと思うんですよ、うん、いやこれ楽しみ下からなんかもう違うぞ。いや俺、はい、合流の加速、合流の加速どうでしょう。さあちょっとだけ踏んでみますが、はい、ああうわこれはちょっと分かった分かった。高速でもっとやってみよう。もうちょっと違うわ。すごいぞ今ので全然違う、うん、違う違う一気に来てる、うん、あなるほどこれ江住さん、はい、これ違いますわ。違います後ろで分かりますか。後ろで分かりますね、これあそっかなるほどすごい。 いやこれ全然踏んでないな。あまた 40% ぐらいしか踏んでないんで 40%、 はい 40% です。サービンの音が聞こえますね。ちょっと追い越し車線に行ってみて加速をしてみます。ちょっとじゃちょっと行きますね、はいはい、あーいい、あーいい、あーうそ、おーうそ、はい、この速度域からこの加速ができるかっていうのちょっと衝撃です。いいですよね。これは全然違うわ。あ、いけるな。結構伸びやかですね。前回でもいけますよ。前回でもいけますよ。前回でもいけます。伸びやかだなこれ。ちょっとあの高速の準高速度になってくると、はい、あの NA の BRZ86 って3000回転近くなるんですよ。それが全くそんなことなくて今2000回転なんですね。これはびっくり。回転数、使用回転域もちょっと下がってるなという印象です。アクセルペダルね。NA だったら 30%、40% 踏んでますよね、はい、踏んでますね。それが踏まなくていいんですよね。いやすごいな。マニュアルモードでシフトアップしてみてください。3速であのこれでもいいですよ。パトルで。あ、こっちがあった、はい、そうかマニュアルの癖がね。ちょっといきますね、はい、3速から。あ、早い。ああいいっすね。これは早いわ。早いっす、早いっす、うん、あの最高速が確実に上がってます ね車は、うん。これサーキットで走らせたら楽しいだろうな。インタークーラーの容量も400馬力対応なんですよ。じゃあ変な話もうちょっとパワー上げれるってことですか。あ、全然上げれます。全然上げれる。そうなんですね。ちょっと行きますね。いやすぐ追いついちゃうな。すごいな。すごいな。すぐ追いついちゃうな。あ、なる、あ、もうこれはそうだ。ちょっとじゃあ追い越しで、追い越しね、急に吹く。うわ、速っ。いや、ほんと3リッター。あー、これはあの Z34 みたいな加速してますね。気持ちいいな。すごいな。変にターボ差がないんだよな。そしてそこが一番いいというか。そうなんです。下から使えるんですよね。いや、ほんとそうですよね。なんか やばドッカン差がない。結構純正のターボでもドッカンなものって結構ある中で、ありますね、ある中でこうやって社外品で全部の回転域が落ち着いてパーッとこう、そして速い。すごい、ね、これはびっくり。これいいっすね。これは楽だろうな。遠出するとき楽だな。いろいろな面で楽になるな。これ AT の方が多分確かに速いかもしれないですけど、マニュアルにぶち込んでそのやっぱり変速の楽しさっていうのがより強調されそうですね。そうですね。いいですね。
ちなみにクラッチとかはそのまんまで大丈夫そうですか？クラッチは一応大丈夫です。一応大丈夫、一応大丈夫、うん、でも年数とか距離を、うん、距離を走ってれば交換しといた方がいいですね。そうですよね、無難ですよね、うんうん、一気に100馬力アップですもんね、確かにね、受け止めれないかもしれないそうですよね、胴体に鞭打つ、そうね、そうね、そうですよね、やっぱ BRZ でインプレッサーに勝ちたいっていうのはちょっとあるんですよね。なるほど、同じ車内勝てますよ、勝てますよ、勝てます、任せなさい任せなさいこれ心強い、心強い、いやエスミさんがあんなおふざけしてんのに任せなさい結局そのシックスポット、はい、ブレーキはどうですか？ブレーキはやっぱりあのノーマルがやっぱり脆弱なので正直言っちゃうとあのかなりアップデートされてるなという印象で、はい、ちょっと今あんまり使う機会がないのでしっかりとした感想は言えないんですけど、そのタッチ柔らかめで、はい、その難しさというか扱いづらさというかそういうものがない、うん、しっかりエンドレスさんのブレーキですよね、ブレーキね、はい、うん、いい感じですね、制動力はしっかりある感じで、うん、大きいからな、うん、このね、ウィングも風を流してる感じがしますよ後ろのね、風が見えますね、車高ギリギリですよねこれね、本当にじゃあターボで走る、え、はい、曲がる、はい、車高調、はい、止まる、うん、3拍子揃ってんじゃないですか。いや本当にそうですね、3拍子どころか揃ってる、7拍子ぐらい揃ってる、それ337拍子じゃないですか、うん、いいなぁ、全然違うわ、何もかもが違うっていう感じです。そっか、こうやっていじるんだよな、車ってます何どこで俺は間違えてしまったんだろう。あれね、ケヤキ号もいい車ですよ、ケヤキ号もアップデートしていかないとな、アップデートでもこのアップデート欲がアップデート欲が出てきてしまった、ね、そうですね、すごい、これブレーキはなかなか、ターボ入れてブレーキはやっぱでも必須だと思うからな、うん、アップデートいくらかかるんでしょうかね。なんかやっぱり心なしか後ろも広いですね変わるわけないでしょ車の広さは変わらない、座れますね、座れますね、車熱が復活しそうだ、ね、てか復活してるな確実に、これは最近飛行機ばっか飛行機ですか、飛行機ばっかなんですよ俺、今もう熱がやばくてですね、飛行機めっちゃ飛行機、でもやっぱりあの飛行機 の, そのタービンの音聞いたら車もね飛行機のタービンはやばい数ありますけどね、車よくそうですね、すげーな、まあ同じね燃料免許を持ってんですか、あ持ってないです、さすがに、持ってた方がいいですよ、いやいやいや飛行機取りましょうよ、ちょっと取りましょう、うん、でも笑えないけどマジちょっと考えてはいますけど、うわでも英語力がないんでね、本当のオーバーハングは長いんですよね、なるほど、釣りやすいということですか、そうだから段差とかをちょっと斜めにする、はい、うん、分かりました、やっぱ違う車だな、いやなんか全然こういうとこで分かりますね、なんか、そうです、そしてなんかやっぱり俺の車はダウンスプリングなんですよ、店員の、なのでちょっとやっぱ車高調の方がやっぱしっかりした足回り感は否めないですね、しっかりしてますね、本当に確実にしっかりしてるというか、はい、ということでね、ドライブしてました、ありがとうございました、ありがとうございました、ご苦労さんでした、最高です、ちょっとどうよケイ君マジで、これはあの買わない理由はない行くじゃん、行くじゃん、ターボをつけない理由がないっていう感じですね、乗ってて分かるもんな、いろいろね BRZ86 俺ね2人も乗ってきましたけど、はい、全然違う乗り物でしたね、うん、本当にいやよかった、いや、エスミさんありがとうございます、ありがとうございます、どうもありがとうございます、まあ、ありがとうございます、ということでちょっとエスミさんちょっとすいません、はい、失礼します、あれあれあれ本当のエスミさんこっちだから、あこれ本当のエスミさん、いやこれびっくりびっくりということで茶番もさることながらですね、はい、この動画いいよって思ってくださった方は、はい、いいねボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いします、 SNS のフォローもお願いします、はい、またご覧ください、バイバ イ, バ イ, バイ、ありがとうございます、エスミさんありがとうございます、バイバイ、お返しします、一応お返しします、お返しします、たわしに見えてきた可愛がってます